はい、ありがとうございます。離散数理工学41回目の授業の、リアルタイムの方をやっていきたいと思います。ですね。ちょっと、コメントの方を見ていきまして、今日、2つありまして、まずですね、じゃあ、まずコメントの方を見ますけども、ちょっと遅いんです、すいません。はい。不等に関して多項式の同一性判定問題に帰着することができれば決定的ではないが、近い確率は十分に低い上に決定的なアルゴリズムに比べて高速なアルゴリズムを作ることができるということは、とても役に立つ考え方だと思いました。決定的ではないが、問題を早く解くための帰着先として多項式の同一性判定問題以外にもよく利用されるものがあるのでしょうかという質問ですね。はい。おっしゃる通りで、多項式同一性判定問題っていうのは非常に、いろんなところで使える、まだ使われているものなんですけども、ちょっと、それ以外にこういうものあるのかって話で、いろいろとあるんですけども、よくあるとか、象徴的なものとか、あるいは、よく研究されているものとしては、ここに書いてある。ちょっと、ですね。凸体の体積計算っていうのがあります。で、ちょっとこれが何なのかってことを説明しようと思います。で、これはページを増やしたいんですよね。ページをどう増やすのかというのを毎回。一回、これでいいのかな。はいはい。増えましたね。それで、と、今言ったらどういうことかというと、凸体の体積計算というものなんですけども、凸体の体積計算。で、何かの、この体積を計算するっていうのは、積分だなっていう気は皆さんすると思うんですよね。積分をする。で、じゃあ、この凸体って何なのかっていうことなんですけども、わかりますかね？へこんでない物体だと思ってください。ちゃんと定義しないですけども、直感的に言うと、凹んでない物体です。で、ちゃんと定義しろと言われるかもしれないですね。これ定義するにいいんですけども、定義しないことにして、だから、気分を言うと、よくある字、これ凹んでるんで、これは凸体ではない。で、へこんだ、こういうやつですね。これへこみがないので、これ凸体である。で、今これはですね、この図はこう、二次元で書いてるんですけど、これもっと高次元でも同じことは考えられるわけです。で、次元が大きいときが興味の対象です。物体とか、そういうイメージで言うと次元なんですけども、積分のようなイメージで言うと変数の数ですね。変数の数がすごく大きい。皆さん、1年生の時とかにですね、微分積分とかあって、重積分とかやると思うんですけど、その時に行う重積分は、2変数のことが多いかなっていうふうに思いますし、電磁気学とかですね、勉強したことがある人とか、あるいは、物理学をですね、物理学って言ってみても、力学をすごく頑張って勉強した人とか、3次元の重積分とかも、3次元、3変数の重積分とかっていうのを扱ったことがあるかもしれませんけども、ここで考えたい次元ってもっと大きいですとか、もう100とか1万とか、あるいはそれ以上っていうのが、そんなような感じです。で、体積計算って言ってるのは、この体積ですね。だからこの場合、この、なんか、だからこれ2次元だから、この場合は、面積ですけども、この、次元が大きい場合には、一般的に体積ということになるわけです。で、この体積がいくつでしょうということを計算するっていう問題が、よくその、問題を変換する先として、先ですね、変換する先として使われるということです。
だから、そういう問題があるわけですね。で、これはですね、異様に難しいんですよ。もう、なんでこんな問題考えちゃうんだろうということぐらい難しくて、だからなんだろうな、膨らんでるっていう、へこんでないっていう制限があるんですけども、この制限があっても難しいんですね。実はこの、へこんでても良い場合で問題考えるっていうこと方がより一般的であって、応用というか、へこんでない場合に問題を、変換するっていう方が簡単であったり、あるいは、いろんなものが変換できることになるんですけども、この凸体に限っても、いろいろと応用はあるわけですね。で、今何を言いたかったかというと、その凸体に限らない方に、帰着って言っちゃいますね。変換する方が、変換はしやすいんですけども、この、体積を求めるっていうのは、この凹んでる方が難しいんですよ。もう圧倒的に難しい。凹んでる方が。で、凹んでない、この凸体であるかといって簡単になるかというと、実はそうでもないんですね。これでも非常に難しいです。この、膨らんでるっていうふうになっていても、これ非常に難しいです。非常に難しい。だけども、膨らんでると、だからなんだろう。膨らんでる場合って言っちゃいけないですか。凸体の場合ですね。凸体の場合は、これは、体積の計算が、これ近似って言いますよ。近似計算が、効率よく、行える。ってことが知られてます。で、この方法自体はそんなに、方法自体は簡単です。で、方法自体は簡単なんで、キーワードだけ言っておくと、キーワードはマルコフ連鎖モンテカルロ法というものです。で、次回、この授業、マルコフ連鎖をやるんですけども、それを使うことによって、モンテカルロ型のアルゴリズムを作るっていう手法が、マルコフ連鎖モンテカルロ法っていうふうに言ってます。これ、割とですね、この英語は、マルコフ、チェーン、モンテ、カードなので、これ、略して MCMC とかっていうふうに言ったりすることもあるんですけども、英語はどうでもよくて、マルコフ連鎖モンテカルロ法です。あるいは、これを発展させた方法とかっていうのが、開発されていて、それを使って、効率よく行えるということが知られています。この効率で言っても、いわゆる多項式時間っていう意味での効率性で、その実数はですね、そんなに低くないです。だから、効率よくと言っても、これで本当に実際解けるかって言われたら、またこれ別の問題なんですけども、理論上はこれで高速に解けると、効率よく解けるってことが、知られてます。はい。で、ですね、なんで、じゃあ、え、じゃ、じゃ、減ってまして、そういう問題があるってことは、ここまでいいですか？すいません。はい。はい。でですね、こんな問題。こんな問題に何をこんな問題に変換できるのかってことがちょっと気になるかもしれませんので、ちょっとそれを紹介したいなと思うんですね。で、今ですね、これ、この体積とか言ったり、積分とかっていうふうに言ったりすると、これは非常に連続的な問題だなっていうような気がするように皆さん思うかもしれないですね。で、実はそうでもないということをちょっとご紹介したいんですね。で、そうでもないっていうのは何かっていうと、これを使って離散的な問題を解くってことはよく行われているからです。で、離散的な問題って何なんだっていうふうに言われると、また困るんで、ちょっと、次のようなものを考えます。で、次のような問題って何かというとですね、これは、人工的に思えるかもしれませんけども、ですね、単純女集合の、線形拡大の総数の数え上げという問題です。で、わかんない用語がたくさん出てくるので、一つずつ説明しようと思いますけども、単純女集合はご存知ですか？これ多分、積算数学でやってることを、
期待するんですけども、まあ、離散数学でいたとしても、忘れてるかもしれませんけども、大丈夫。でも大丈夫じゃない人もいそうなので、じゃあちょっと説明すると、じゃあ、半順集合というのはやめて、じゃあこれはですね、有効グラフで、有効平路を含まないものだと思ってください。もうこれちょっと本当は、まあ、イコールとか書いてますけども、まあ、イコールで書くのはちょっと嘘なんで、あんまりいきませんが、有効グラフ、有効平路を含まないもの。これよくなんかダイレクティッドアサイクリックグラフとかっていうふうに。グラフで略して、ラグとかって言ったりしますけども、まあ、それだと思ってください。だから、書くとですね、これあんまり大きいもの書くと破綻するからいけないんですけども、ちょっと、こうしようかな。ちょっと3頂点ぐらいで、あとで絵を描くときに破綻するんで、こうしますね。これ、有効平路を含まない有効グラフなので、これが、まあ、半径に集合だと思ってください。で、この中でですね、この線形拡大。線形拡大とは何かっていうと、今、まあ、こういう、その、まあ、有効グラフですね、あったときに、この頂点を一列に並べます。例えばですね、1、2、3と。これで一列に並べます。で、今、これ、3つ要素があるので、これ一列に並べる方法っていうのが6個あるわけです。で、まあ、一応全部書きますと、1、3、2っていうのもあるし、2、1、3というのもあるし、2、3、1というのもあるし、あと2つですね。3、1、2というのと、3、2、1ですね。で、こう6個ある。で、今これ並べただけなんですけども、これ元々のですね、グラフの個ですね、矢印が、もう、ここに書いてあげましょうということをします。で、その向きは、ここに書いてある通りに書くと。だから、こうですね。1番目の場合はこう書くと。で、2番目の場合は1から2、3から2、こうですね。で、1から2、3から2、こうですね。1から2、3から2、こうですね。1から2、3から2、1から2、3から2、こうですね。で、こういうふうな形で、今、1列並べたところにも、この矢印を書いてあげました。で、この中でですね、線形拡大って何かっていうと、こういうふうにその1列に並べたときに、並べたものの中で、この矢印の向きが左から右に全部行ってるもの。だから、右から左に行ってるような矢印があってダメですよ、という条件を満たすものを線形拡大と言います。この場合は、2つだけあって、この132っていうのと、312という。この2つが、これ線形拡大です。どうでしょう、いいでしょうか。線形拡大の定義は分かりますか。そうそう。はい。でですね、ありがとうございます。で、そうするとですね、今この単純女集合の線形拡大のソースの数え上げっていう問題は何なのかっていうと、こういうこの有効グラフですね。あるいは半順女集合が与えられたときに、その線形拡大の総数は何でしょうっていうものを問うている問題です。だからこの場合は、2、二つっていう、数値を答えることを要求されてます。ですかね。で、この問題はですね、非常に難しいんです。この問題非常に難しいんです。この問題非常に難しくって、だから、なんだろうな、計算理論的に難しい。まあ、これは、なんだろう、なんて言えばいいんだろうな、NP 完全よりも難しいと言っているのかな。それを言うと言い過ぎなんだけども、まあ、NP 完全に匹敵するぐらい難しいという、まあ、よりも言ってもいいかな。というぐらいの難しさを持っている問題です。でですね、これをですね、さっき言っていた、体の体積計算。体積計算。に変換することができます。でですね、これはですね、ちょっとややこしいんですけども、ちょっとじゃあ、雰囲気だけは、
ご紹介したいので、雰囲気だけをご紹介しますね。雰囲気というか、もう、ほぼ説明ですけども。で、どういう、その時には、どういう、この土地帯を考えればよいのかってことを、記述する、わけです。で、それはどういう土地帯なのかっていうと、まずですね、この有効グラフには、頂点が3つあります。頂点が3つあるので、こういう考える土地帯が、住んでいる、空間の次元、あるいは変数の数っていうのは3であるとします。だから今は3次元空間を考えます。だからちょっと3次元空間を書くんですけども。で、これでうまく伝わりづらくできるかどうかってことは、ちょっと、自信がないんですけども。で、まあ、X1、X2、X3 とします。でですね、今から、作る土地帯っていうのは、すべての座標団体が0以上1以下になっているというような性質を持ちます。ので、だから、ここ今原点0ですけども、他のところはまあ1までしかいかないので、1までのところをとりあえず書いてみます。で、そうするとですね、これ、すべての座標0以上小さなので、この3次元空間においては、そのような、部分ですね、この3次元空間の中のそのような部分っていうのは、立方体になります。こんな感じですね。この立方体の中に何か土地帯を作るんだっていうふうに思ってください。で、そうするとですね、この立方体はですね、この、なんだろう。8個角があります。まあ、頂点って言ったりしますけども、8個角があります。で、角にも名前をつけたいので、角に名前つけます。名前っていうか、角が、具体的にどういう座標を持っているのかって書くと、原点は0、0、0なんですね。で、X1 だけ1にすると、1、0、0になる。こんな感じですね。X2 だけ1にすると、0、1、0。こんな感じですね。X3 だけ1にすると、0、0、1。で、ここですね。ここは、0、1、1。ここは、1、0、1。で、ここが、1、1、0で、浮いているところが、1、1、1。こんな感じになってますね。こんな感じになっています。で、こういう、8個の頂点があります。でですね、何をするかというと、今この、なんだっけ、有効グラフを見て、ある性質を満たす頂点部分集合っていうのを取ってきます。で、それどういうのかっていうと、まあ、例えばですね、まず、だから定義せずにやりますけど、例えばこういう頂点部分集合を取ってきます。で、これはどういう頂点部分集合かっていうと、入ってくる個、まあ、矢印ですね。が存在しない。そういう頂点部分集合って言います。まあ、こういうのはですね、半順序集合の言葉で言うと、順序イデアルとかって言ったりするんですけど。言葉がどうでもいいです。この入ってくる矢印が存在しないような頂点部分集合を取ってきます。で、それを取ってきたら、このですね、この立方体において何をするかっていうと、これ今、1、3っていうのはその性質を満たしているので、1と3番目の座標だけを1とするような、この立方体の頂点に印をつけましょう。ただ、この場合は1と3だけが、X1 と X3 が1で、X2 は0であるという座標。この場合は1、0、1ですね。そうですね。ここ印をつけます。で、同じように、この入ってくる項が存在しない頂点部分集合には何があるでしょうということを考えるわけですね。で、そうすると、例えば1だけ。1だけっていうのをそれを満たしています。だからそうすると、で、じゃあこの1だけっていう集合の、に対応するこの、点は、10、0、0。こんな感じですね。で、こんな感じで、いくつか見つけていくんですけども、他には3だけですね。これもそうですね。3だけ、ここです。こういうものもあると。で、3だ、他には。1、2、3っていうか全体ですね。これ全体もそうですね。まあ、ここに入ってくる矢印ありませんから、で、そうするとこれに対応するのは111という頂点になります。で、もう一個ですね、実は空集合っていうのも、まあ、この性質に足しています。空集合。で、空集合は、この頂点で言うと000としま
この話。で、これで終わりなはずです。他にないですよね。例えば、この、ちょっと色変えれるかな。色変え。例えば、この1、2点取ってくると、これは、この3から2に入っていってる。外からですね。外から。外から入ってくる矢印が。外から入ってくる矢印がありますから、これは、この性質に満たさない。順序イデアルではないということになります。ここまでいいでしょうか。いいですかね。で、まだ凸体作ってないんですけども、いいですかね。で、凸体はどこで作るかっていうと、いわゆるですね、この、選んだ頂点の凸方と呼ばれるものを取ります。で、凸方っていうのは何なのかっていうと、これを定義しないんですけども、今の場合は、この6個の点を、5個ですね。5個の点を含む最小の多面体だと思ってください。で、この場合は書くとですね、ここでちゃんと通じるか通じるかなと。こんな感じになりますね。わかりますかね？後ろの部分が、もっと陰線、ここもありますね。陰線除去したら、わかりますかね？なんか、これはどういう感じかっていうと、ちょっとこの奥の、この正方形ありますけども、この奥の正方形を底面として、この浮いている頂点が、なんか上にあるような四角錐ですね。わかりますか？いいですか？なんかね、三次元の図はあんまり皆さんに伝わらないってことは分かってるんですけども、書かないと。そうか、だからこういうのはちゃんと図を用意してぐるぐる回す方がいいんですよね。いいですか？いいですか？ で、これがこの、今考えたいと、と、えっと、凸体です。これです。これが凸体です。で、じゃあ、この、なんだっけ、凸体、四角錐の体積は何でしょうって言われて、これパッとわかりますか？もしわかったら、なんだっけ、チャットか、コメントスクリーンで答えてほしいんですけども。3分の1。3分の1ですね。そうですね。これ3分の1です。どこに書いてるんだって言われて、ちょっと書くところが良くなかった。これ3分の1ですね。まあ、これは、なんでかってことは、考えない。3分の1。で、ですね。1個。で、これが、この2つっていうこと、これ関係してるんです。関係してるんです。何かというと、今ですね、この線形拡大っていうのを考えるときに、ここに、その候補を並べました。候補を並べました。ですね。で、候補は、この中で、これ候補は6個あったわけです。1、2、3、4、5、6。で、6個の候補の中の2つが線形拡大でしたっていうふうに言ってるわけです。で、これは、この3分の1とどう関わってくるかっていうと、この3分の1というのは、候補の中から2つ選びましたっていう、この数値と同じなわけです。はあですね。で、今これは、この例でやってるんですけども、これは、どんな、有効グラフを持ってきても、どんな頂点数でやっても同じことが言えます。この候補の数って言っても、今は、3頂点だから6なんですけども、ちょっと例えば頂点 n 個あったら n の階乗になるわけです。n の階乗。で、その n の階乗に、この、今作った凸体の、体積をかけてあげると、ちょうどいくつになるかっていう、この線形拡大の総数がきっちり求まります。これは定理として証明できます。はあって感じですね。はあって感じです。で、こんな感じで、さっき言っていたその凸体の体積計算っていう、まあ、いわゆる積分の話ですね。積分のものですが、連続的なものですね。っていうのが、このような形で、離散的なものを数えるのに使えるってことになるわけです。で、ちょっと一つ、じゃあ、ここまでいいですか？
でですね、一つポイントというか、ちょっと注意があって、今ですね、この土地対応をこういうふうに作ったんですけど、実はこの土地対応をこのように明示的に作ることにはすごく時間がかかります。明示的に作るには時間がかかります。だから今、この土地対応を作って計算しようというふうに言ったんですけど、実際はこの土地対応を作りません。作らずに、この、グラフというか、単純助集合の情報だけから、仮想的に、この、土地帯を作ったときに出てくるはずの解析を計算するってことをします。だから、この土地帯は、明示的に作るわけじゃないってことは、ちょっと言っておきます。だからそれは、を想像しながら、この、グラフの情報だけから、解析を計算するってことをします。ので、ってことをすることで、この、線形拡大の数を数えるってことができます。で、さっきもちょっと言った通り、前のページかな。で、実際に行うのは、この近似計算なんですね。近似計算なので、先ほどの例で言うと、その3分の1っていう数値がピタッとですね、計算できるってことは、ないというか、そのきちっと計算するのはすごく難しいです。だけども、その近似的に計算をする。だから、この、理算的な場合に戻ると、この線形拡大の総数を近似的に、計算するということが、これでできるようになるということになります。という、例をご紹介しました。ここまでよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。で、30分ぐらいの時間使ってしまいますけど、もう一つの、ご質問にもちょっと答えたくて、ちょっとそれをやります。はい。それは、これですね。確率増幅の話はちょっとちゃんと飛ばず。はい。確率増幅の話は、測定を伴う実験の時に複数回測定することで不確かさを小さくする話に似ているなと思いました。まあ、確かにそうだなと思ったので、ちょっとこれを、簡単な例を使ってリアルタイム授業で補足しようかなと。で、ですね、その測定の場合には、これが、段択アルゴリズムなのかっていうと、そういうわけではないわけですよね。同じ機械でですね、同じように測定を決定的に行っても、測定的にばらつきがあるわけです。で、それはですね、測定機械が、ランダム性を持っていることもありますし、測定値自体、測定、だからその時点でですね、測ってる、値っていうのが、揺れている、揺らぎを持っているっていうこともあるので、だから、いろんなランダム性が、関わってるわけですよね。だから、測定、というか、計測における、そのばらつきとか、不確かさとか、誤差とか、精度とかって言ってるものの扱いっていうのは非常にややこしい、いろんな側面があって、ややこしくて、あるんですけども、今からちょっと、もう少したら数学的な側面をちょっと強調して、簡単な例で、測定を、複数回行うことで、不確かさを小さくするっていうことがどのような形で考えられるのかっていうことをちょっと紹介したいと思います。でですね、ここも普通のですね、例えば何だろう、気温を測定するとかっていうことをするときには、その気温自体がその揺らぐので、で、しかも連続的に揺らいだりするわけなので、それをちょっとこの授業の扱っている範囲の離散確率論で、説明するのは難しいので、理算的な話になるように、コイン投げの話にしたいと思います。で、それはですね、実は、2019年にこの授業、理算、数理工学をやった時にはちょっと扱ったので、その時の、授業資料を使ってちょっと説明しようかなというふうに思います。で、それはこれですね。で、これ、こういうちょっと問題を考えたと思います。何かっていうと、不公平な効果があって、その不公平な効果が表を、あ、不公平な効果を投げたときに表が出る確率を知りたい。ということですね。で、そういうことをしましょう。だから一応設定を何と言います。効果が一つあって、投げたときに表が出る確率はいつも変わらないとします。で、この確率がわからないのでこれを知りたい。で、このときに可能な操作っていうのは効果を投げることのみなわけです。で、効果を投げて1が、表が出たか裏が出たかってことを観察するしかありません。で、そんなことしかできないのに、この確率を知ることができるんでしょうかってことを考えたいわけです。問題設定はいいですか？はい。で、そうするとですね、もうこれ投げることしかできないので、この投げた結果をどのように処理するのかってことだけが、興味の対象になります。
で、そうするとですね、今、じゃあ、もう少し数学に書くと、考えている効果があるときに、それが思っているよ、出す、思ってよ、それが思ってよ、分確率が P であるとします。で、P は、まあ、0以上1以下とします。ちょっとこれ、イコール含めていいかどうか、ちょっと、微妙かもしれませんけども、0以上1以下とします。で、この P を知りたい。ということになります。で、まあ、何回か投げるわけです。でですね、まあ、単純なアルゴリズム、この子を考えてみましょうと。前のページのところも一応言っとこうかな。だからこれは今、効果投げっていうふうに、コイン投げっていうふうに言ってるんですけども、これはいわゆるそのモンテカルロ法なわけです。で、モンテカルロ法っていうのは先ほど言っていたような、体積を計算するとか、その積分をするとかっていうときに、一番、単純に考えられるランタカアルゴリズムです。で、何かっていうと、例えばですね、まあ、その例として、これ円周率の計算っていうのを、モンテカルロ法で行う例をこれ書いてますけども、これ何かっていうと、これ今、これ半径が1の円を考えていて、そうするとですね、この黄色の部分の面積っていうのは、これ、4分の π になります。待ってくださいね。そうです。4分の π になります。はい。なので何かっていうと、今、この、これ 2×2 の、正方形なんですけども、そこの中の点っていうのを1応分布に従って発生されます。この青とか赤ですね。で、その点が、この円の中に入っていれば、まあ、先ほどの言い方で言うと、コインの表は出たというふうに見なすわけです。で、入ってなかったら裏は出たというふうに見なすというふうにすると、これによって、この全体、発生させた点の数分の、この赤の点の数っていうのが、この4分の π に、まあ、近いことを、期待するっていうのが、このモンテカルロ法っていう、ものになります。ただ、この場合は、この P が4分の π。あとね、今これ、面積が4分の π って今言ってますが、これ間違いです。すみません。面積が π です。すみません。面積が π で、この正方形の面積が4です。すみません。正方形の面積が4なので、すみません。なので、だから全体が4で、この面積は π なので、4分の π をこの p とするような不公平な効果投げを考えているときに対応します。だからまあ、そういうところでちゃんと使えるんだということは一応言ってきます。はい。で、単純なアルゴリズムは何かっていうと、何回か投げて、まあ、何回も交差で投げてます。何回か投げます。で、投げた結果をどのように処理するかというと、表が出たときには1、裏が出たときには0を取るような確率変数 xi というのが出ます。i 回目です。i 回目に表が出るか裏が出るかによって定まる確率変数。で、こういうのは、まあ、これまあ、表示確率変数だと思っても構わないですね。表が出る、i 回目に投げた時に表が出るという事象に関する表示確率変数です。書きましょうかね。で、それは表示確率変数を足して n で割る。だから、いわゆるその標本平均ってですね。っていうのをまあ考えてあげて、まあ、これを出力すれば、これが p に近いでしょうということをまあ期待するわけです。で、まあ、これ皆さんよくやるわけですね。こういうこと。で、そうすると、これの期待値は、期待値の線形性から、このように、分けられて、で、この xi のですね、期待値っていうのは、これは計算できるわけです。で、裏が出るときには値は0で、表が出るときには値が1で、表が出る確率 p なので、この形で、期待値計算できます。で、そうするとこれは P になって、P が N 個あって N で割ってますから、最初に、これ P になると。だから出力の期待値が、欲しかった P になるっていうことは、この、出力の作り方からわかります。だからこれですね、期待値は正しい垂直になっていると思います。まあ、ちなみに、この期待値がですね、その求めたいものになっているような、この出力、あるいはこれ、まあ、推定量って言ったりするんですけども、そういうのは、普遍推定量と言ったりします。でですね、
問題なんだっていうと、これ、期待値が P であるってことを言ってるだけなので、実際にこの料理の N 回投げて、標本平均を取るってことをやって、P そのものが本当に求まるわけではないわけですね。だからズレがあるわけです。で、まあ、この場合はですね、この P っていう、新値が分かってますから、その P からのズレっていうのは誤差ということになるわけですね。誤差と呼びます。で、その誤差をどのようにする、どのよう、誤差が、N を増やすことによってどのように小さくなっていくのかということを知りたいと思います。で、それをやってみます。あ、で、これ、それをやると時間がかかっちゃうかな。時間がかかっちゃう。じゃあ、ちょっとやめますね。で、ですね、ということになります。ので、まあ、こういうことをやってるわけですね。で、実際にはですね、誤差の解析っていうのがちゃんとできます。で、そこではですね、何回目の授業だか忘れてしまったんですけども、ランダムグラフの授業の時に行った、扱ったチェビシェフの不等式っていうのがあったんですけども、それを使うことによってですね、誤差がどれぐらいに抑えられるのかっていうことがちゃんと分かったりします。ちゃんとというか、推定というか、見積もれるようになります。で、もし、興味があったら、これはですね、2019年の時の授業の、資料で、これも公開してますので、ぜひそれをご覧になってください。で、もう一つ面白いのはですね、今これ単純なアルゴリズム、このような推定量を出してるんですけども、その誤差を小さくするために、例えばですね、例えばその、じゃ誤差を1%にしたい、1%未満にしたい、っていうような要求が初めにあったら、その時に、じゃあ何回投げれば十分ですかとかっていうのは、そのチェビシェフの不等式を使うと見積もれるんですね。見積もれるんです。で、一方で、このような出力じゃなくて別のアルゴリズムでそのデータを処理すると、投げる回数を、その、この、形で、標本平均を取ることによって推定量とするよりも少なくできるってことが知られてます。これがですね、非常に面白いというか、驚くところなんですけども、その驚くことも、この、2019年の、内容にはあるので、ぜひ、興味がある人は見てみてください。よろしくお願いします。ここまでいいでしょうか。ですか？はい。ありがとうございます。ではですね、リアルタイムの授業はこれで終わりにしたいと思いますので、録画もここで終了とします。